皆さんこんにちは、トチブレです。ということで今回なんですけども、アジアで建築と編集が超早いスイッチモサを紹介していきたいと思います。はい、というわけで今回もね、またみんな大好き戦紹介シリーズということで、今回ですね、アジアのとある方から直接 DM が来て技術などを見てみたんですけど、マジでめちゃめちゃねすごいプレイをしていたので、こちらの方をね見ていこうかなと思います。もちろん感度の方も紹介していって、最後に実際に本人と対話もねやっていった映像もあるので、よかったら高評価通知の方を押して見ていってください。というわけで早速本編の方やっていきましょう。はい、というわけで今回紹介するアジアのスイッチモサはインクさんという方ですね。はい、ということでインクさんのチャンネルは概要欄にリンク先を貼っておきます。どれだけね建築編集が早いのか、早速ねプレイ図の方を見ていこうかなと思います。よーし、見ていきますか。いやー早いアリーナでこれは早すぎ。これはタイマンの映像。いや、早いね。うおもうね、これ絶対ね、これ初見で見たらもう PC 勢。いやー、これがまさかスイッチとは誰も思わないでしょ、これ。いやー、すごいな。いやー、うまい。うますぎ。いやー、スイッチでここまでうまいのはなかなかいないですよ。なかなかいない。いや、うまい。編集がめちゃめちゃ早いですね。はい、ということでね、後でね、この方と対マンをね、やっていくわけなんですけど、いや、普通に勝てる自信がないね。正直、勝てる自信がありません。うわぁ。いや、スイッチの動きじゃないよ、これ。はい、アリーナでこれはすごいね。はい、ということで皆さんいかがでしたでしょうか。ここからですね、インクさんからいただいた感度やボタン配置を紹介していこうかなと思います。はい、ということで皆さんいかがでしたでしょうか。いやー、インクさんのプレイめちゃめちゃうまかったね。ということで早速本人とこの後ね対マンをしていくわけなんですけど、まあね、よかったら最後まで見ていってください。というわけでやっていきましょう。レッツゴー。よし、三本選手で。気がない。
やべ、上が、うわ、マジか、うわ、怖い。上、そっちか、さらに上を。上、危ねえ。うわー、外した。オーケー。うわー、マジか、やべ、いてー。いやー、よかったね。おお、いやー、上が早すぎる。オッケーオッケー。うわ、やばい、いらない。やべやべ、ダイ、ダメージが弱すぎる。いやー、逃げれた。痛い、やばいかも。いやー、マジか、倒しきれないか。いやー、マジか、あぶね。おっしゃ、うわ、あぶな。いやー、でもここからね、巻きやすいタイプなんで、僕ここから。そう、最初とっても後から負けていくスタイル。うわ、いやー、痛い。オーケー。いやー、反撃中が。いやー、上取るの早いっすね。めっちゃ早い。いや、ダメージがやばい。緊張でいるんだ。うわ、熱い戦いが。ワンパン圏内。あ、うわ、おお。いやー、怖すぎ。いや、惜しい、やばい、上が。痛い、危ない。
あ、危ない。あ、いや、なんで倒ってない。あ、やめて。うわ、おお、あぶねえ。危なっ。うわ、キャンプされた。あ、やべ、危ねえ。うわうわやっ、うわ1-1です。そんな特別でやってるわけ。あー、なるほど。うわ、え、軌道が、弾の軌道がバグった。うわよし、いやー、やねんかん、いやー、やねん、うまい。おぶねえ。はい、オッケー。あー、やばい。よし。うわ、マジか、4時の終わり。いや。